。実はね、この家のおじいちゃんがね、10月の20日から23日の間にもう近くの施設に入所することになったんですよ。この家に来てね、3回ね、救急車に乗ってね、倒れたっていうことがあって、もうこれ以上は家で難しいなってなったので、まあ家に帰ってこれないこともない、外泊もできるし、病院に連れて行ったりするのも白玉ちゃんがするのは変わらないんだけど、まあ、やっぱりね、もう地方が住んでて、お水飲めないとかいろいろ危ない症状が出てきたのでね、ケアマネージャーさんと話し合ってそういう風になりました。まあ、今日はね、その支度に追われると思うんだけど、頑張ってやっていきたいと思います。お嫁さんだからね、見送ってあげるのも仕事ですから、頑張りますよ。そんな白玉ちゃんの今日の朝ごはんは目玉焼きとウインナー。これね、豆腐にただあれですけど、白玉ちゃんはね、そして朝からご機嫌の松尾くんです。気が緩んでベロが出てます。